いらっしゃいませ、こんばんは。大型犬でございます。フォルツァホライゾン3、続きだね。やっていこうね。うん。で、車をそろそろ変えたいな、ということで、こいつ、うん。ね、シビックのタイプ R、いい系だね。に乗りましょう。あ、かわいいね、やっぱりね。デザインは一旦いらないんだが、どうしようかな。自分のフォルツァの5とかで作ったカラーリングダウンロードできるのかな。ちょっと一旦標準にして、黄色。ああ、黄色。ああ、黄色。うん、黒。うん、黄色。黒。うん、黄色だな。で、2万5千円だから安いよ。買いましょう。初めての買い物。あ、そっか、自分で車買うのは初めてか。ね、ずっともらいもんで、もらいもんで生活してたからね。よし、買いました。あ、なんか可愛い色だな。これで、一回戻ればいいのかな。一回戻って、チューンナップとかでできるの。ガレージ。ここだね。で、デザインとペイント。This is the paint shop.Design a paint job yourself. We'll see what those other artsy kids out there at Horizon are spraying. うん、わかったわかった。マイデザインからフォルツァホライゾン6データって何？いつのこれ？多分フォルツァモータースポーツ6だよね、多分ね。ちょっと時間かかるかな？あ、1% とかになっちゃった。ちょっとピョンって飛ばせよ。はい、同期完了。一応ね、ホライゾン2はそんなにペイントしてなかったので、フォルツァモータースポーツ6と、フォルツァモータースポーツ5のデータを読み込んできました。で、シビックだとこのカペタカラーね。みんな知ってる？カペタ。面白いよ。ね。機会があったら読んでね。漫画なんだけどさ。で、このカペタカラーのやつと、あるのは、これだね。このカストロールホンダの、ちょっとアリューみたいな自分で作ったペイントだけどね。どれでいこうかな、どっちでいこうかな。これでいこうか。派手でいいよね。お祭り向けだよね。はい。これフォルツァモータースポーツ7を読み込めるようにすることはできないのかな。できないだろうな。うん、読み込んだよね、これでね。で、パーツだ。ちょっと見てみる？ペイント、ペイント。これか。あれ？なってないよ。あ、これで適用させるのかな、ひょっとして。ちょっと待って。マイデザイン。これをロードする。これで適用してるんだよね、多分ね。これでいい？これでペイント見れば、なってる？あ、なってるなってる。かわいい。かわいい。いいね。いいね。よしよしよし。それで、パーツ。パーツは？アップグレード。カスタムアップグレードで、まず外見から決めようか。ね。どれがかわいいかな？あんまりコテコテにする必要はね、感じてないんだけど。そんな極端に外観を変えるのも趣味ではないんだよな。これごつくて好きだけどな。これかこっち。こっちかな。ちょっとごついね。でもまあいいか。とりあえずこれで。で、リア。カラーリング足りてないね。ちょっとなんかピロってこの、見えるここの。グリーンと白の線がピョって出ちゃってるね。これちょっと嫌だな。後で直そうね。とりあえずこれ。で、サイドスカートも履こうね。サイドスカートもこれだね、多分ね。そもそもね。で、リアのウィングを少しだけごつくしたい。あんまりごちごちの、ね、ウィングは多分このクラスには、これはね、ちょっとやりすぎてる感じがするからね。これかな。これかな。これも結構好きだけどね。でもこれだとあれだ、肉球が隠れちゃうね。こっちにしようかね。
で、まずこれで OK。E で、パーツもちょっとだけ変えたいな。タイヤ？ホイール変える？ If your car needs some new shoes, we can take care of it here. はい。ホイールもちょっとだけ変えよう。あんまり細いスポークはね、好みじゃ僕は実はないんだよね。これぐらい、あ、これちょっと細いな。ね、あんまりね、あんまり細いのはちょっと、もうちょっと可愛らしくしたいんだよね。うん、この辺にしとく？ちょっとでもこの色だとかっこ悪いね。まあまあいいや。まあとりあえずこれで。で、インチも少し上げたい。18は上げすぎだな。17ぐらいに。でもこの車で17って結構なビッグホイールだよね。17インチ。これも17インチにして。で、コンパウンドってどうなんだろうね。あ、クラス B に上がっちゃうな。まあいいか、標準にしてちょっとだけ幅を広くするとどうなる ?235、225、標準が195でしょ ?225 でもちょっと太すぎかな。あー、どうしようか悩むな。内側にタイヤが伸びていくのがちょっとやるせないよね。まあでもそっか、ホイール止める場所固定だからしょうがないよね。225ぐらいにしとこうかね。で、リアも同じぐらいにしときましょう。よし、とりあえずタイヤはこれで OK。 で、あと必ず変えるのはサスペンション。サスペンションなんだが、サスペンションはやっぱ同じく一旦ラリー入れとく？ね、 NSX と同じような、いつオフロードになるかわからないこの恐怖をね、克服するためにラリーを入れて、車重は、車重は今が 1.1 トン、まあこれ以上軽くしなくていいかね。ブレーキも一旦調整できるようにレース仕様入れとく？ちょっと欲張りすぎかな。まあ入れて、で、足回りデフ1を入れる？今はいいか。いや、どうしよう、悩むね。これはちょっとショートにしとこうね。多分ロングすぎるので、スポーツ仕様、ストレート仕様、スポーツ仕様ぐらい入れといて、あと少しだけ馬力を上げておこうか。If you want to fiddle with your engine, this is the place. ストリートチューンぐらいで、どうにか C クラスを守れるぐらいの、ね、チューンアップにしておこうか。まあね、ちょっと気分的にやっぱマフラーとエアクリから変えていきたいんだよね。ね。んで、下手にバコンと馬力を上げるよりは、冷却かな、一旦。冷却。で、あと数値ポイントが4残ってるので、燃料システム、プラグ変えとこうか。プラグ変えてちょうど、あ、ここにちょうどあるね。本当の車だったらもうちょっとちゃんとね、いろいろ考えて変えなきゃいけないけどね。一旦はこんな感じで、あといいかな、あとはいいかなね。 OK、 インストール、クレジットで購入。よし、じゃあ乗り出していこうか。かっこいいぞこの車。で、何からやろうかってとこなんだけど、なんかね、いい新人、あ、ウィンドウが黄色い。あれ、進めないよ。あ、また設定戻ってる。ちょっと待って。何もかもだね。ちょっとごめんね。違う。アクセル、ブレーキ、カメラ切り替え。シフトアップ、シフトダウン、サイドブレーキ、リワインド、ビューフリート、ステアリング。これでいいよね。これだよね、多分ね。振動オン。これでいいはずだ。そう、でね、マップなんだ。あ、また間違えて入っちゃった。ごめん、ごめんよ、ぐちゃぐちゃしてて。ちょっと待ってね。で、前回まではパソコン版です。
で今回からXbox 版に切り替えています。というのもね、キーコンフィングがよくわからんのですよパソコン版だとなんかねアサインしてない機能があったりしてうまく動かないので、Xbox 版にして今日からまた新たに、気持ちを新たにやっていくことになりました。でここになんか新人いるよって言ってるんでね、行きたいんだけど、まず一旦近場のレースからやっていこうね。さあこの車の挙動はどうかな。ああさすがラリー用なので車高は高いね。You have arrived at your destination. Okay. さあエキシビジョンで遊ぼう。今の車で乗れるやつはなどれ。ワカメチル、これ何面白いね。あ、他の方が作ってらっしゃるイベントか。なるほどね。今の車で乗れるイベントないの。これはシビックじゃ乗れないね。シビックで乗れそうなイベント自分で作るしかないのか。作ろうか一回ね。ちょ、初めての試みになるけど、今乗ってる車はこれなんだよね多分ね。こっちでも乗れるのかな。ちょっと違うよね。クラスホンダパーククロスカントリーサーキット、これはこれ S2000 が出てるけど、これ乗れるのかな。レース設定ラップ数3。 You'll set details like weather, time of day, or number of laps. なるほど、ここでいろいろ決められるのね。天候モード、現状でいいよね。現状、いや怖いな、雨とか降ってたら怖いな。これでひとまずこれで。Now give your event a name. I know it helps with PR, but it's more than that. A work of art needs a title. 名前ちょっとめんどくさいな。名前？犬。ちょっと待って、こんなアイコン出んの？知らなかったんだけど。犬。これ本当反映されるのかな？これでいいや、入力。Perfect. Time to publish. Hit the button and we'll get started. これでいいの？あ、でも出てないよ。名前の編集。やっぱダメなんだね、これ。犬。まず犬。よし、これで一旦作成してみて。Now just select your event flyer and we'll get to racing.で、乗れるね。よし、やってみよう。ちょっとこれあれだね、デカール荒いのは読み込んだからかな。すごい荒いね。あ、名前が出てない。1文字の犬じゃダメだった。よし、さあまずは気持ちよく走ってみようよ。ちょっとウィンドウ黄色いのすごく気になるな。曲がんない。あ、どうしたみんな、どうしたみんな。あ、スピンしてたんだ。なんだもうどいて。結構なんか複雑なサーキットだね。サーキットっていうかレース、これサーキットなのかな。レースだね。よいしょ。こんなとこ走っちゃダメだって絶対。よいしょ、先が全然わかんない。こっちでいいかな。アンダーだな、すごいアンダーだな。サイド引いちゃった今。まあ FF だからしょうがないっちゃしょうがないけど。来い。だいぶアンダーだね。ちょっと車高はでも今このサーキットだとこれぐらいでちょうどいい気もするんだよな。でもやっ
やっぱりね、NSX とね、やっぱ根本的に当たり前だけどね、全然違う。うん。お尻の出方がまず全然違うよね。駆動輪も違うし、エンジンの位置も違うので、お尻を出そうとすること自体がね、ちゃんと考えて荷重を移動させないと、あ、何？どっち向いてんの？どっち向いてんの？考えて荷重を移動させないと出ません、お尻がね。っていうのと、やっぱフロントが重いので一瞬鼻が入ってもね、ちゃんと感性を殺してあげないと曲がりきれない、うん、当たり前だね。うんうん、ただ走りやすい滑らせるのが苦手な僕にとってはね。全然順位遅いじゃん。よいしょそもそもさ、いいのここ走ってこんなレースに使っていいのここ。よいしょ、車壊れちゃうよ絶対。うん、またサイド引いちゃった。あの人に追いつけるかな。もうこの公園はもう大変なことになって使えない気がしない、ね、よいしょ。あ、まあでもまあいいか、2位だね。ちょっと追いつかなかったな。パーツの吟味かセッティングかね、ちょっとアンダーすぎるのでディファレンシャル入れてこようかなね。ディファレンシャル入れるか、うん、入れた方がいいのかもしれないね。とにかくアンダーものすごいアンダー。まあでも2位だね。よしよし、7000円もらった。もうレベル上がった。これレベル上がると何が変わるんだろうね。あ、違う、あれだ、スピンを回せんのか。はい、なんかちょうだい、いいのちょうだい、車が欲しいぞ。車じゃない、安い、特に安いあー、ボコボコだ。ファンは何人増えた？あ、ちょっとだけ増えたいいね、楽しいね。うん、車変えたばっかりのこの手探り感が素晴らしく楽しいね。よし、じゃあ今日はこの辺にして、次回ちょっと寄せ、怖い怖い怖い、幅ちょっと怖い、よいしょはい、今日はこの辺にして、次回からまた進めていこうね。はい、じゃあ今夜はこの辺で、大型犬がお送りしました。またね、バイバイ。